ねえねえ、くまモン、皆さんにもっともっと熊本城のこと知ってもらおうよね。ということで、くまモンで今日皆さんにクイズを考えてきました。まずは熊本城クイズをみんなに出したいと思います。ではいきますよ。問題です。熊本城にはある秘密があります。それは何でしょうか。ねえ、クマもちょっと難しいかもしれんからさ、二択問題にして皆さんに出してあげようね。では二択問題のうち、まず1番、熊本城は夜になると光る。熊本も光ってるね。1番は熊本城は光る。さあ、それじゃあ2番、熊本城は実は食べることができる。あ、熊本食べてるね。さあみんな、どっちだと思う？熊本城にはある秘密があるんだけど、1番夜になると光るか、2番食べられる。じゃあちょっとみんなに聞いてみたいと思います。順番に聞くので、答えだと思ったところで手を挙げてね、答えてみてくださいね。じゃあ1番の熊本城は光ると思う人手を挙げてください。あ、結構います。おー、半分ぐらい手が上がってるかしら。はい、手を下ろしてください。じゃあ次は2番の熊本城は食べられると思う人手を挙げてください。あ、ありがとうございます。でもさっきよりちょっとね、少ないかもしれませんね。はい、ではくまモンに正解を発表してもらいたいと思いますよ。くまモン、正解は、熊本城は、何してる、食べてる。そう、2番食べられるが正解なんです。正解者に拍手。でもちょっとくまモン今、っていう声が聞こえましたよ。本当にっていう声が聞こえました。そう、本当なんですよ。実は熊本城を作った加藤清正公がですね、昔とってもひもじい思いをした経験があるんですね。なので熊本城ね、お腹空いたっていう時期があったんですよ。なので熊本城にはいろんなところに食べ物が隠されているんです。例えばね、さっき熊本もむしゃむしゃ食べてたけど、壁にかんぴょうが練り込まれていたりね、畳が芋のつるでできていたりと、ね、いろんなところに食べ物が仕込まれていて、食べられるお城とも言われているんですよ。ね、ちょっとみんな賢くなったかな。さあ、熊本、もっともっとね、熊本城にはいろんな魅力があるので、ぜひ実際にね、熊本県に行ったら、熊本城にね、来てほしいなと思います。皆さんに熊本のうまかもんもさ、ご紹介しようよね。ということで次はね、うまかもんクイズをみんなに出したいと思います。いきますよ、問題です。熊本県で有名な赤いお野菜があるんですが、それはどっちでしょうか。1番、お、くまもんがなんか引っこ抜いてる。人参食べてますね。あ、ぴょんぴょん、そうだね、うさぎさんが大好きな人参。じゃあ2番はくまモンのほっぺみたいに丸いトマト。そうだね、1番が人参で2番がトマト。さあ、熊本県で有名な赤いお野菜、人参かトマトか、どっちでしょうか。みんな考えられたかな。大丈夫そう。じゃあこれも順番に聞いていきますので、手を挙げて答えてね。じゃあ1番の人参だと思う人手を挙げてください。お、2回は0、1回は結構いますね。はい、ありがとう、手を下ろしてください。じゃあ2番のトマトだと思う人、おお、すごいですね。あ、かなりの人が手を挙げてますね。ありがとうございます。さあ、それではくまモン、正解発表をお願いします。熊本県で有名な赤いお野菜は、くまモンのほっぺみたいに丸い2番のトマトでした。正解した人に拍手。お、めちゃくちゃ食べてる。ね、そうなんですよ。なんで有名かと言いますとね、ちょっと
くまモン、あれやりましょうか。熊本県のトマトは全国で生産量がナンバーワンなんでーす。そうなんですよ。もっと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 拍手と言っておりますね。拍手お願いします。もっともっと、はい、もっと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 、よし、反対反対反対、回りすぎてどっちが前かわからんくなってるじゃない。違う、そうね、ナンバーワンなんですよ、ね、2位ととてもね大きな差をつけて、一番、日本で一番トマトを作っているのが熊本県なんですよ。ね、熊本いろんなトマトを作っているんだよね。そうなんです、小さいねミニトマトももちろん作ってますし、そう、大きいね、大玉のトマト、そんな大きいのはあるかわからんけど、大きすぎるな、それはな。でも、大玉のトマトとか、中玉のトマトとかね、いろんなトマトを作っているんです。食べたね。食べたね。さあ、ということで、熊本県のうまかもんもご紹介させていただきました。